ゆいです。どうも、ゆいです。先日1月10日金曜日に幕張メッセで行われた東京オーツサロン2020に行ってきたんですけども、なんと会場でですね、車系 YouTube で有名なスティーブ的視点のスティーブさんにお会いしまして、映像でちょっとコラボしていただきました。こちらの様子をご覧いただこうと思います。どうぞ。なんとあのスティーブがここにどうもスティーブ、ユーチューブ、イエーイ、東京オートサロンへようこそ。ようこそありがとうございます。アメリカから来ましたよ。今日昨日の夜今時差ボケ、フラフラです。もうね、フラフラなの日本語がペラペラだから寝ながらでも日本語しゃべる、時差ボケが分かんない。ユイチャードの車関連のチャンネル。そうです、車をメインで。今登録者は何人？まだね、400ちょっとなんですよね。今日この動画のあと4000人になるゼロが1個増える。やった、ゼロ1個足りない。4000。車高いですよ。何車好きですか？私、今ベンツ乗ってます。E350 クーペを。右ハンドル、左ハンドル、速い。速いですね、クーペ大好きなんで。俺はベンツ持ってないんだよね。ベンツ以外の車いっぱいあるんだけど、ベンツは持ってない。もうベンツだけはないよね。フェラーリがあるよ。フェラーリある。フェラーリも速いの。48のワイドボディ、リバティウォークの48でしょ。それとサニトラの旧車の。サニトラいい。サニトラは最高だよ。最高。それとハコスカがあるだろ。ハコスカあるよ。ユイちゃんは見てないんだよね、スティーブのチャンネル。今バレちゃったんだよね。完全にバレちゃってるんだよね。そうなの。4000人お前まだいか、勉強不足、勉強不足なの。勉強不足だ、本当に。スティーブチャンネルチェックして。スティーブの登録者は 何名がいるのかな。スティーブチャンネルの。27万人。すごい。まあ、27万3000人かな、今日はね。これ終わるまでに、東京都日曜日までに30万人行かせます。増やします。スティーブは絶対行くよ。行く。でも、ゆいチャンネルもみんなね、登録してあげてね。お願いします。はい、お願いします。撮影終わった瞬間に私はスティーブのチャンネルを登録しに行きます。はい、まだ登録してないっていうこと。携帯がゆいのなの。これも同じものです。ずっと4000人の時も俺も同じセットアップだったんですよ。10万人超えたらもうちょっとちゃんとしたものを買った方がいいんだよね。失礼で十分に取れるから。あともうちょっとで1ヶ月始めて、うん、1ヶ月で400人。すごい。大変だけどね、 YouTube は。頑張ります。もう分からないよ、 YouTube 貧乏。間違い。俺みたいに YouTube 貧乏。ステッカー売らないと俺はアメリカに帰れない。トレーナーあと1万円でチケットが出ないんだよ。みんな帰りのチケットは。頑張ります。ほらスティーブのデザイン、ゆいちゃんの宣伝。かわいいでしょ、新作だって、ね、新しいってよ。はい、かけ。いやー、ゆいちゃんまた今度アメリカまで撮影行きたいですね。ロサンゼルスにお待ちしております。はい、よろしくお願いします。出てください。スティーブ的視点チャンネル登録よろしくね。サムサムよろしくね。電話番号出ちゃってる。あ、そうピーしてもらわないんだ。さすが。ありがとう。電話しないでね。時差があるから。電話はやめて。じゃあよろしく。ありがとうございました。はい。ということでご覧いただけましたでしょうか。見ていただいた通り、すみません、私 YouTube 全然見ない人だったんで、スティーブの存在を実は知りませんでした。そう、知らなくてですね、本当 YouTube を始めてここ1ヶ月ぐらいで、本当なんかちょろちょろってこうね、気になるチャンネルを見たりっていうのはあったんですけど、やっぱそこまでは全然ね、知れてなくてですね。そう、でもちゃんとね、あのあと有言実行しました。チャンネル登録させていただきました。でまだね、全部は見切れてないんですけど、動画もちょっとね、何本か見させていただいて、いや本当にすっごい方です。なんかあんなすっごいノリで喋ってるみたいな感じだったんですけど、めちゃくちゃすごい人でした本当に。でもありがたいですね、ああやって気さくに
あの話していただいて、まあ、頑張ってねとも言っていただけたのでね、あの同じ車系 YouTube でちょっとねゆいも頑張っていけたらと思います。本当にスティーブさん本当にありがとうございました。あのすいません、当時知らなくてちゃんとこれからはまた改めて動画見させていただいてお勉強させていただきます。あの、ね、これから何かとあのよろしくお願いいたしますといった感じでね、あの、まあ、知らなかったのっていうくだりは皆さん楽しんでいただけたんじゃないかなと思うんですけども、ということでね、今回も3回から5回見てください。いつもこれ言うの久しぶりじゃない？そうですね、最近ね、あのちょっとエンディング撮ってないけど、はい、いただいてチャンネル登録もあのもうなんか知り合いに広めてください。なんかこんな子が YouTube やってるんだよみたいな感じでチャンネル登録とグッドボタンいつも通りお待ちしております。よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。